どうもー、影庵です。今日はね、今ジョギングをね 3.21 キロ、走って、今からクールダウンのねウォーキングですね、ウォーキングをさせていただいております。なんかね、今日ジョギングしてて気づいたことがですね、だいぶ足が軽いっていうことですね。前まではね、どうですかね、1キロ走ったぐらいでね、結構足が重くなってきた感じもあったんですけども、今日は軽いまんま3キロ超えと、そのジョギングのね距離をそのまま軽い感じで走れたんで、かなりね、その使い方、体の使い方が、その疲れへん使い方ができてるのかなとちょっと思ったりもします。ちょっとね、はっきりしたことは分かんないですけども、結構楽に走れましたね。で、あとはその呼吸のしんどさというか、それもねそんなになかったんで、どうですかね、かなりそのいいことというか、そのだいぶその使い方がこういい感じでできてるのかなというふうに思ってます。結構その自分の訓練としてね、週5日間ほどね、背骨のねこう使い方というか、背骨を感じるようなこうエクササイズをしてるんですけども、それがちょっと効いてきたんかなと思ったり してます。まあ分かんないですけども、それが効いてきてるんやったら嬉しいですね。結構続けてきてるんで、ちょっとそのどういうんですか、その負担を背骨に持っていけてるのであればですね、それがいいんですけど、自分でまだ分かってないっていうところがね、まだまだその使えてる体ではないんでしょうけどね。ただ今日は走っててこう楽やったっていうのはこう実感としてありますね、なかなかあれやったらもうちょっと距離を伸ばしてもいい、走れるような感じでしたね。まあ先週の月曜日走って、で火曜日が空手の道場稽古、金曜日が空手の道場稽古で、土曜日休んで今日なんで、まあ、体がちょっとこう休めてるっていうのもあるかもしれないんですけども、その辺がちょっと分かんないですけど、とにかく今日は楽に軽く、体が軽い感じで走れたなというところですね。これは自分にとってこうプラスというか、いいようにこう、いいようにこう使えてるんか分かんないですけど、そういう感じがします。だからこうあんだけ軽く走れると、変な話どうですかね、まあ5キロぐらいやったら楽勝で走れるし、下手したら7、8キロは走れて、ちょっと無理したら10キロぐらいは走れるぐらいの感じの体の軽さでしたね。ちょっと今まで走った中ではないような、ないぐらいこう軽い感じで走れたというのがこう良かったですわ、まあそういう感じですね。ということで、今から公園に行って空手の方ですね、空手の方との練習と、あとはそのちょっと空手の動きですね、動きをちょっとこう確認しながらこうやっていこうかなと。で、頭の中にこう入れれるように、こう自然と動かせるようにねするためのもんですね。まあこれはその1日やったからすぐ成長するもんでもないですけども、なるべくこう続けていって、自分のものになるようこう努力していきたいなというふうに思っております。ということで、今日のクールダウンは以上です。ありがとうございます。